지난 10년의 이세의 자연환경은 약간 변화했다. この10年で、この鳥の自然環境はわずかに変化した。この10年で、この鳥の自然環境はわずかに変化した。이 아이디어는 일하는 도중이 아니고 산책하고 있을 때 생각났다. このアイディアは仕事中ではなく、散歩している時に思いついた。このアイディアは仕事中ではなく、散歩している時に思いついた。이 근처의 해안선 모양을 50년 전과 비교해 봅시다. この辺りの海岸線の形を50年前と比較してみましょう。この辺りの海岸線の形を50年前と比較してみましょう。이 애니메이션은 등장인물이 매우 귀엽다고 젊은이들 사이에서 화제가 되고 있다. このアニメは登場人物がとても可愛いと若者の間で話題になっている。このアニメは登場人物がとても可愛いと若者の間で話題になっている。이번 설문조사에서는 귀하의 단체 활동에 대해 문의드리겠습니다. このアンケートでは、貴団体の活動についてお尋ねします。このアンケートでは、貴団体の活動についてお尋ねします。이 의자는 크기가 딱 좋고 색상과 디자인도 마음에 든다. この椅子は大きさがちょうどいいし、色やデザインも気に入っている。この椅子は大きさがちょうどいいし、色やデザインも気に入っている。이 의자는 아이 키에 맞게 높이를 조절할 수 있습니다. この椅子は子供の身長に合わせて高さを調節することができます。この椅子は子供の身長に合わせて高さを調節することができます。이 의자는 매우 튼튼해서 조금 정도는 막 다루어도 부서지지 않습니다. この椅子はとても頑丈で、少しくらい乱暴に扱っても壊れません。この椅子はとても頑丈で、少しくらい乱暴に扱っても壊れません。이 돈은 무슨 일이 생겼을 때 대비해서 남겨두자. このお金は何かあった時に備えて残しておこう。このお金は何かあった時に備えて残しておこう。 이 가게는 소재의 맛을 살린 요리로 유명합니다. このお店は素材の味を生かした料理で有名です。このお店は素材の味を生かした料理で有名です。 이 카드는 기한이 만료되었으므로 사용할 수 없습니다. このカードは期限切れなので使うことができません。このカードは期限切れなので使うことができません。 이 카메라는 가볍고 조작이 간단하고 가격도 적당하기 때문에 잘 팔린다.
このカメラは軽くて操作が簡単だし、値段も手頃なのでよく売れている。このカメラは軽くて操作が簡単だし、値段も手頃なのでよく売れている。이 카메라는 소형이지만 일반 모델과 비교해서 성능이 떨어지는 것은 아니다. このカメラは小型だが、通常のモデルに比べて性能が劣っているわけではない。このカメラは小型だが、通常のモデルに比べて性能が劣っているわけではない。이 반 학생들의 높은 능력에 감탄했다. このクラスの学生たちの能力の高さに感心した。このクラスの学生たちの能力の高さに感心した。